朝からやる気が出ない、そんなあなたへ、たった10分で脳のスイッチをオンにする方法があります。ドーパミンはやる気と集中力のスイッチ。朝の分泌量が一日を左右します。起きてすぐカーテンを開けて日光を浴びる。体内時計がリセットされてドーパミンが放出されます。5分で OK。 ストレッチやスクワットで血流をアップ。やる気ホルモンが一気に高まります。トゥードゥーリストを1行だけでいいから書いてみる。脳が報酬予測を始めてドーパミンがさらに活性化します。